皆さんこんにちは。角田宇宙センターの山下です。本日は新入職員の一日紹介ということで、僕の角田での生活をご紹介していきたいと思います。それではご覧ください。で随時お寄せください。それでは吉田さん、よろしくお願いします。で、その子供たちに機会提供する仕事をしたいなと思って頑張ってます。なるほど、なるほど。このような一日を過ごしながら、私は角田で働いています。まだ1年目でわからないことがたくさんなんですけども、頼れる先輩方や研究者の皆さんに教えてもらいながら頑張っています。角田には展示室もありますので、ぜひ遊びに来てください。最後までご覧いただきありがとうございます。今日はもうこれで帰りたいと思います。お疲れ様でした。